皆さんこんにちは、ゆうそうです。今回は P5X 初の星5ナビフィービーについて解説していきたいと思います。もしこの動画が良ければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。フィービーは同じ属性の味方が攻撃すればするほどそのサポート性能を増すナビキャラです。フィービーは味方が攻撃した時、その属性に応じてフレーバーというポイントを獲得します。フレーバーが3つ溜まった時、フィービーはフレーバーを消費してカクテルを作り出します。そしてフィービーはスキルを使う時にこのカクテルを消費してスキルの効果を高めてくれます。カクテルは使ったフレーバーに応じて性能が変わります。今フィービーが持っているカクテルはフィービーのスキル選択画面に表示されており、左のカクテルの方が性能が高いです。一番左のものが同じ属性のフレーバー3つでできる成長デラックス、真ん中のカクテルが同じ属性のフレーバー2つと違う属性のフレーバーでできる成長、そして一番右のカクテルは違う属性3つのフレーバーでできる素長になっています。フィービーのこのカクテルシステムは少しややこしいですが、要は味方が同じ属性で攻撃すればするほどフィービーの支援性能が上がっていくと考えてもらえれば大丈夫です。それではフィービーの各スキルについて見ていきましょう。フィービーのスキル1は3ターンの間味方全体の攻撃力をアップします。クールタイムが6ターンなので3ターンのバフは非常に効果時間が長いですね。さらにカクテルを消費することで攻撃力アップ量がさらに上がります。フィービーのスキルには味方1人の余ダメージと HP 最大値をアップします。さらにその味方がダメージを与えると少しだけ HP が回復する状態も追加されます。そしてフィービーが持っている性能の低いカクテルを1つ最上級の性能のものに変更します。フィービーのスキル3は持っているカクテルを全て消費して消費したカクテル1つにつき味方の属性ダメージをアップします。どの属性をアップするかはスキルを使うとき選択した味方の種類で決まります。さらにその時選択した味方はバフの量が少しアップしますね。フィービーのスキルですが基本的にスキル3とスキル1を交互に使っていくといいでしょう。カクテルが足りない時はスキル2を打つことになりますが、そもそもカクテルが足りなくなってしまうようなパーティーではフィービーよりオキャンを使ってあげた方がいいと思います。フィービーの全スキルをまとめた画像がこちらになります。固有スキルの字が細かくなってしまいましたが、要はフレーバーを貯めてカクテルを作る。フレーバーが同じ属性だとカクテルの性能が上がる。さらにカクテルを消費するとき味方全体の SP を回復すると書かれています。さらにフィービーはパッシブスキルとしてまず自身のステータスの 20% 分を味方のステータスに変換する能力を持っています。星4ナビキャラは 15% に対し星5のフィービーは 20% なので少し倍率が高いですね。さらに味方の属性に応じてその味方と同じ属性ダメージを 4% アップする効果を持っています。要は電撃キャラクターが3人いればパーティー全体の電撃ダメージが 12% 上がるというわけです。そしてフィービーは戦闘開始時ランダムな3人の味方と同じ属性のフレーバーを獲得します。戦闘開始時にフレーバーを3つ獲得するので即座にカクテルを1つ作ってくれるというわけです。スキルから分かる通りフィービーはとにかく味方の属性が統一されているパーティーで強いキャラクターになります。フィービーの武器の性能はこちらになってます。星5武器はカクテルを消費するために追加のバフを与え、さらにカクテルを2つ消費するとフィービーのクールタイムが 55% の確率で減るというユニークな効果をしていますね。武器の凸を進めていくとクールタイムが減る確率も上がっていきます。星4武器もフィービーがスキルを使った時追加で余ダメージアップを与えてくれるため悪くない性能をしていますね。フィービーのおすすめケージセットはこんな感じになっています。フィービーは自身の攻撃力だけバフの性能が上がっていくためとにかく攻撃力優先ですね。成長と力量のセットで攻撃力を上げていきましょう。メインステータスも攻撃力優先で大丈夫です。ただフィービーのバフの性能が上がるのは攻撃力4700までになっています。攻撃力4700以降は他のステータスに振った方がいいでしょう。獲得しにくいダメージボーナスやクリティカル率を上げてあげるといいと思います。フィービーの凸効果まとめがこちらです。どれもフィービーのサポート性能を大きく上げる優秀な効果をしていますね。1凸はフィービーのカクテルの回転率を上げてくれるため特に優秀です。3凸では追加の余ダメージアップを与え、5凸はハイライトを使うだけでカクテルを追加で獲得します。そして6凸ではカクテルの上限が4つになりさらに追加でカクテルを獲得できるようになるのでフィービーの性能が大きく上がりますね。フィービーは限定キャラクターではなく向上キャラクターになるので凸を進めていける機会も多いでしょう。そしてフィービーを使う上で重要なのは同じ火力サポートのオキャンとの比較です。
今回はカントツオキャンと無凸フィービーでいろいろ検証をしてみました。結論から言うと、フィービーはオキャンの完全上位互換というわけではありません。まずパーティー全体の属性がバラバラなパーティー、代表的なのはセピアを中心とした多段ヒットパーティーでしょう。このパーティーで使うならオキャンの方がいいです。次に属性は統一されているがアタッカーが2人しかいないパーティーですね。代表的なのはクイーンとビノーの核熱パでワンダーがバフ役に徹するパターンですね。こういうパターンもわずかですがオキャンの方が性能がいいです。アタッカーが2人しかいない場合はフィービーのカクテルが増えていかないんですよね。そしてフィービーが進化を発揮するのはアタッカーが3人いてなおかつ属性が統一されているパーティーです。ワンダーもバフォエットで攻撃に参加するパンサー火炎波やワンダーがトールで攻撃に参加する唯電撃波、そしてワンダーがアリスを使うジョーカージュオンパなどでしょうか。こういったパーティーではフィービーの方が性能が高くなります。現状はオキャンでもいいシチュエーションが多いですが、これから P5X のキャラクターが増えていくと属性統一パも作りやすくなってくると思うので、将来的にどんどん性能が上がっていくキャラクターと言えるでしょう。また今回はカントツオキャンと無凸フィービーを比較してみましたが、フィービーの凸が進んでくるとどんどんフィービー側の性能が上がっていきます。そういった点でも将来性が高いキャラクターですね。ここまでご視聴いただきありがとうございました。フィービーは初の星5ナビキャラということでオキャンの上位互換になってしまうんじゃないかと懸念していましたが、程よい性能のキャラクターになっていると思います。正直これから夏限定の水着キャラクター、そして近いうちに原作怪盗団のナビキャラ双葉が限定星5として実装されると思うので、フィービーの優先度はあまり高くないんじゃないかなと思いますね。向上キャラクターですし、とはいえ大変魅力的で可愛いキャラクターですので、フィービー、椎名優美が好みの方は引いてみてはいかがでしょうか。このチャンネルではこれからも P5X の攻略情報を投稿していくので、もしこの動画が良ければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画配信でお会いしましょう。さようなら。